ました。でもちょっともういいんじゃない？話ができてるじゃん。匂い分けてよな。くっついちゃったよ、ほら。弱しいよ。うわ、これちょっとこれ火事のあれ。つか。すごい。火から離れないともったいなくない？そうだっけ。無理や。